金運、財運、魔除けといえばオニキスとタイガーアイ。桃月もこの2隻は定番で愛用しています。ゴールデンタイガーアイで女性の手首を優しい輝きで包みます。ドラゴンアゲートは人間関係の改善のお守りとして、オニキスとの組み合わせはあらゆることを克服して目標達成へ導くと言われています。ビジネスの成功を目指している方にはぴったりです。白魔術の同時にお届け、スピリチュアルコラージュ封筒でお送りします。お品はすべて A ランク以上の完全オーダーメイド。大好評の占いサブスク880円。毎月10分霊視鑑定のご質問もご遠慮なく。おまじない占い師桃月純まで DM くださいね。お待ちしています。